にちは、パンモくんです。今日は、今まで僕と一緒に勉強した復習動画です。問題の音符が出たら、はじめにイタリア語、ドレミファソラシド、次にドイツ音名、セ、テ、エ、F、ゲ、ハ、ハ、次に日本音名、ハニホエとイロハ、を答えてね。例えば問題がどの音だったら、答えはイタリア語がド、ドイツ音名が、セ、日本音名がハ、です。では、問題です。イタリア語、ドイツ音名、日本音名で、何の音か当ててみてね。そう、ケ、ド、ミ、ヘ、ホ、シ、ハ、ド、ファ、F、エ、レ、テ、に、ラ、ハ、ヒ、レ、テ、に、ファ、F、エ、ソ、ケ、ド、ド、セ、ハ、
にだはひそけどファ F えまた次の動画まで何度も問題にチャレンジしてみてね。見れば見るほど音符がわかるようになるよ。次も僕と一緒に勉強しようね。ファンモくんでした。